吉田さん、4月21日から丸2ヶ月運用していたペイペイなんですけども、この前ね7万円ぐらいになりましたね。69,500円。もうこれはペイペイボーナスの方に移行して使うようになってます。で、時を同じくしてね、ペイペイの、運用のですねチャレンジの方にやりました。そうすると14円儲かってます。500円ちょっと、599円の運用額で14円利益ということですよね。でもこれなんか買い物した方がバック大きいんじゃないかなと思います。バックは確定だし、だから買うものがある限りずっとペイペイで買い続ける、そして外食し続けると一番パフォーマンスがいいのかなと思いますよね。で、なんか7月にねなんかペイペイのなんかお祭りがあるらしいですよ。またスーパーペイペイ祭り、おそらく5のつく日と日曜日が重なる7月25日がぶっ込み時なのかなと思いますけど、またねえげつない 30% とか 40% バックとかやるんじゃないですか。なんかそれまでにあんまり必要なものを買いすぎないようにしないといけないですよね。とはいってももう欲しいもんないですね。だから耐久消費財とかになるんじゃないです、洗剤とか水とか。でもねペイペイで買うと水も洗剤もそんなに安くないんですよ。くすったいところですよね。何買えばいいんだろう。なんか金券とかあれば一番いいんですけどね。それはあるんですかね、探してみようかな。あとなんかその転売目的で買う人もいるらしいですね。私は転売の手間を考えたらやらない方がいいなと思うんでやらないですけども、なんかでも欲しいもあったら買ってみたいですね。まあなんせね結局キットの車検代は100万ぐらいになりそうです。タイヤも4本買えることになってですね。いやだからねやっぱり自分の思い通りに生きていこうと思ったらお金はかかるなと思いますね。悔しい思いをしながら、それから二束三文に扱われながら、寂しい思いをしながら、悔し涙を流しながらでいいんだったら、それはお金はなくてもいいのかなと思いますけども、もしくは私みたいになくてもへっちゃらみたいなね、ホームレスしてもへっちゃらみたいなそんなね、私もプライドなんてないですから最初から私のプライドは稼げないことですからね。稼いでる以上他のプライドはもう二束三文、稼げてることが全てね。稼げるってことはお金を支払ってくださる方がいるってこと、お金を支払う方がいるってことはその人のためになったってことっていうふうに解釈してます。もちろん私も何かを買うとき、お金を払うときってああよかったと思いながらお金払いますからね。だから今回もキットの車検代かかりますけども、でもこれでも心配なく気持ちよく乗れるなと思ったら、ありがとう車検やってくれて細かく見てくれてってことですよね。ありがとう陸送代金35万で運んでくれてと。自分でやれって言ったらね、トラック用意してね、で運転して何日か身柄取られるわけじゃないですか。ものすごい金額の損失、機械損失だと思いますんでね、とてもじゃないけど自分で陸送をやろうなんて思わないですね。お金を払った方が絶対安上がりだと思います。だから自分の体を使わないんだったら誰かにお願いしてお金を支払ってね、その道のお仕事をされている方にやってもらうというふうにすれば世の中ぐるぐる回るんじゃないかなと。だから節約とか何でも自分でやって DIY だとか言ってね、楽しみとかはいいんですけども、経済縮小させるっていう場合もあるかなっていうふうに考えちゃいますね。ちなみにですね、生活保護の方が3人目新しい仕事をそこそこ安定させました。それは草取りの仕事です。だからね、草取りの6月すでに7月も予約があるみたいなんですけど、これずっとね2月あたりから草取りやります、1時間3000円みたいなのをずっと呼びかけ続けたりとか、手書きのチラシをこう配りまくったらしいんですよ。チラシは私が送ったんですけどね、プレゼントで原稿を書いてこれでいいよって言われたやつをドーンとね2000枚から送ったんですけども、それをずっと配りながらオーダーが入ってるみたいなんですよ。それが1時間3000円なんだけど、だいたいね3時間でお願いしますっていうふうに3時間頼まれるらしいです。で、実際は3時間もやらなくてもだいたい綺麗になるみたいなんで、そこはねお客さんとの信頼関係でしょうね。で、お渡しは茶封筒ということらしいですね。多分私の経験がそのまま活かせるなら3時間やって9000円渡す人はいないんです。きっちり1万円でお釣りはいいよっていうか、もしくは2万5000円ぐらいを本当によくやってくれたからっていうのでポンポンポンと渡すんじゃないかなと思います。網戸の経験がね、私これ生きて草取りでもいけるんじゃないかなと思いましたね。で、お話ししたんですけども、草取りやってみます、草取りならできますと。で、6月7月虫も出るし暑いんで草取りをやりたがる人はあんまりないんですよ。だからそういった人の嫌がる仕事をお金で受けようっていうのが
なんか受けていてですね、7月半ばぐらいまで注文が入ってるみたいです。だからお盆の時期にはもうすっかりと綺麗にやりたいんじゃないです。お墓の周りとかのオーダーもあるみたいですし、庭とかね、裏庭とか、それから斜面とか結構あるみたいですから、なんかね、本気でやるんだったら保険もかけた方がいいよ。要するに転落して怪我をしたとかね、どっか腕を折ったとか、それから、まあ、あまり大した機械は使ってないんですけども、この怪我をしたとかね、刃物で切ってっていうのがあるんで、まあ、保険もかけた方がいいんじゃないかなってところで、だんだんねこれも事業化してきましたね。だから本当これもいけるかもしれないですね。だって今のところは1日に3時間の日と5時間の日があるらしいです。あんまり受けすぎて1日中やると自分でまあ参っちゃうんでやらないみたいですけどね。いいんじゃないですかね。3時間で9000円とか、5時間で1万5000円とかっていう日当がいただけるなら、生活保護の方ですからねこれね。だからやれば何かができると私はやっぱり思います。できることは少なくても、でもその少ないできることを求めてる人が必ず近くにいるんじゃないかなと。だからまあ呼びかけていくことなのかなってところですね。